ちは、ケンティチャンネルです、この度、ケンティチャンネルを開設することになりました、このケンティチャンネルで、皆さんに発信していきたいことは、一つは相撲のこと、もう一つはトレーニングのこと、もう一つはダイエットのこと、でトレーニングとダイエットに関連しまして、プロテインのこと、サプリのこと皆さんに発信していけたらなと思っております。一つ目の質問ですけれども、なぜ質問かと言いますと、僕自身が小学生から大学生まで一応結構真面目に質問をしました。で僕は大学で質問をやめたんですけれども、まあ大学で一緒にやってた人たちがそのままプロのお相撲さんになって大相撲で活躍したりしてますんで、一応質問の中で大相撲のことで、アマチュア相撲のことを皆さんに、伝えていけたらなと思っております。2つ目のトレーニングのことは、まあ相撲やってる中で小さいですから、先生に言われて腕立てしたりダンベル使ったり四股踏んだり腰上げしたり素足したり、一応これも全部トレーニングでしたので、トレーニングのことをここに伝えていきたいなと思っています。でダイエットのこと、3つ目のダイエットのこと、それは僕自身が、現役時代から今まで140キロから10キロまで60キロ減量したんですけども、まあ、その減量の仕方だったり、まあ、相撲で、まあ、思考のトレーニングだったり腰上げトレーニングだったりあるので、それを、まあ、ダイエットにどう生かすかみたいな、あと自分がどう痩せたかっていうのを、皆さんに伝えていけたらなと思っております。で、まあ、トレーニングダイエットをするにあたって、まあ、サプリ、プロテインは、まあ、どういう時に飲んだらいいかとか、どういうサプリを飲んだらいいか、痩せるにはどういうサプリを飲んだらいいかっていうのを、まあ、皆さんに伝えていきたいなと思っております。まあ、本日は第1回目ですので、まあ、紹介は、まあ、ざっくとここら辺で終わらせていただきたいなと思っております。では皆さん。